この電車はこの駅まで、この電車はこの駅までです。本日京都線で発生いたしました人身事故の影響により、この電車はこの駅でこの先の運転を取りやめさせていただきます。お客様には大変ご迷惑をおかけし申し訳ございません。なお、この先丹波市京都までの特急券をお持ちのお客様、それ言いますが、駅の